と行くとさ、まっすぐ行くと左に一本だけスッとさ短い枝が出てるじゃん。なんていうの。これは取れたと思うぞ。尻しか見えなかったな。すげえきいや、脇にいるよ。脇にいる。うん。脇の木にいる。栗をもう。はい。はい。いいよ。おいしいな。あれか。茶色い。茶色い。なかなかな。これか。ウグイス取ってるんです。ウグイスですか。はい。かわいいな、やっぱ。かわいい。なんかサービス精神旺盛ですね。なんでビール合わないの。